はい、お願いします。こんにちは。すいません。ETC ってランプつかんくなったんですけど、どこ見たらわかるんですかね。なんかどこが原因ですかね。ランプがつかない。そうそう、こいつがつかんなくなっちゃって、バッテリー自分で交換したんですよ。でそこからランプつかんなくなっちゃって。ちょっと見てみます。すいません。なんかわかる範囲でいいんで。はい。そんなんてあんま多くないですか。バッテリー交換したら効かなくなったとか。自分は聞かないです。あ、効かないですか。ちょっと工場長にちょっと相談してみます。まあ時間あったらでいいんで。はい。すいません。お願いします。スクリーミングイーグル、これな。夏の欲しいな。これ羽織らせてもらっていいですかね。はいはい。じゃあちょっと動かしてもらいますね。お。